よし、やっていくぞ。ドラゴンが退治しましたが、ムーンベアキングは恐るべき力を手に入れ、魔女はさらわれてしまいました。クータローはどう立ち向かうのか。少年クータローの冒険、最終章と相なりました。はい、なりました。ということで、第7章黒と白の月をやっていきたいと思います。さあ、クータローの物語へ。ほんと面白いな、パペッティア。クータローとピカリナはモンキー少年によって、もう一回最初から見たいぐらいだ。この吹雪の渦巻く高く険しい山岳地帯へとやってきました。最後のムーンストーンを手に入れれば、クータローの魂は人形の体から解き放たれ、再び懐かしい我が家へ戻れるでしょう。なるほどな。しかし彼の心は晴れませんでした。ムーンベアキングは王時計の力とドラゴン将軍の能力を使い、全ての子供の魂を盗み出してしまったからです。山頂にかかり全天を覆う暗淡たる雲のような言いようのない重苦しい不安を抱えつつ、少年は雪山を登っていきました。おー、我が主ムーンベアキング様、これは何かの誤解でございます。めっちゃゴマするよ。あんたが何をしたというのでしょう。くだらん芝居はやめろ。貴様の正体は分かってるんだ。分かってるんだ。そう、なんだ、この手をお話し。貴様ら息子らがうごめいても、もはや無意味だ。どけ。世界中の子供の魂を食ってしまえば、月の女神も太陽さえも我にはかなわぬ。まだクータローがいるよ。カリバスに選ばれ4人のヒーローの力を手にしたクータローが必ずあんたを倒すか。あの子ならきっとムーンストーンを復活させて月に光をもたらすよ。楽しみだよ、クータローがあんたを倒すのがこの目で見られるんだからね。クータロー早く来い。クータロー早く来て。閉じ込められた。あれどうなったんだ。キッキッキ、ムーンストーンを揃えさせてなどやるものか。絶対にモンキー将軍やったっけ。あれ何やったっけ。モンキー将軍はクータローの姿を見るや否や一目散に逃げ出すのでした。なんかないんか。おお、ムンピ行くぜ。あいつ久しぶりの落ちる気満々ってやつやな。落ちた方がいいかな。あ、落ちないといけないんだ。行くぜ。凍ってるとこは滑るから注意せなあかんで。オーケー、任せろ。うわ、なんか出た。これなんかおったぞ今。揺れとるし、なにこれ。崩れそうやし。怖っ。とこ苦手やねん、ほんま。あなた飛んでるじゃないですか。ツッコミがめっちゃ棒読みやったけど今。おいおい、行くぜ。最終的にどうなるんだろうな。はい、危ない。雪男女や、雪女やろ。うわ、足元注意や。爆弾。こういう時こそ落ち着いて、ほらゆっくり進みましょう。そうやな、うちら急いでんねん。オッケー、よし。あ、なんかおるぞ。おい、これ雪男やん。また雪男や。あ、よう寝とるな。なんかある。雪男にも冬眠する種族がいるようです。おい。ほんとパペッティアの世界観ものすごくいいよね。よし、オッケー。やっほー、スキーのジャンプみたいや。上がるわ。スキーのジャンプ競技のルーツは罪人の処刑法だという説があります。え、下がるわ。下がるわ、マジで。
そんなえげつない処刑の仕方しよったんか。おら、オッケー、来たか、行くぜ。ゆきちゃん、またおった、また来た。ゆきちゃん、サンドムはゆきちゃん、ゆき男ヘッドもらった。めっちゃスキーやっとるやん。うわ、なんかおるぞ、あれ。逃げるが勝ちよ。なに、あの足すごい気持ち悪いんやけど。そんなとこにおんねん。寒いのご苦労さんなこっちゃん。あれはなんなんやろうな、これ。何、あ、フラミンゴのやつか。よし、行くぞ。侵入者を拒むかのようにそそり立つ雪山を、おい、空太郎は登り続けました。よし、すべての子供たちの魂を奪い、際限なく強くなり続けるムーンベアキングに勝つ。おお、白のムーンストーンを望みをかけるしかないのです。行き過ぎたわ。オッケーオッケーオッケー、冷静に行こう、冷静に。まず一回あのここでね止まって、またこれか。よし、ここ滑るからな。よし、オッケー。おいおい、勇気でトンネルが埋まっとる。勇気の仕業やな。何っていうか、モンキー将軍めちゃめちゃでかいよね。ほらよ、モンキー将軍は狡猾でした。空太郎と戦うよりムーンストーンのかけらを持って逃げ続けた方が安全で効果的だと見破ったのです。確かに他の将軍のような力も毒も持っていないモンキーですが、空太郎にとっては今最も厄介な相手でした。あ、また通った。じゃあ寒ない、風邪ひかんよう気をつけてや。いや、これなんなんやろな、雪男もしかして。あ、ここ壊せるぞ。リスや、リスや、綺麗だな。ほい、イエーイ。嬉しそうに食べとる。かわいいな。本当や、かわいいな。行くか。登るにつれ雪はいつしか吹雪になりました。ずる賢いモンキー将軍の作戦か、大小さまざまな雪玉が斜面を転がり落ちてきます。任せろ。ほっ、いて。もういいや、やばいやばいやばい。よし、危ねえ。これはここか。秘密の通路やな。これで吹雪も雪玉もへっちゃらやで。すげえ、また雪男だ。ぴょーん、来たよ。うわ、これダメだ。よし、今のうちや。ほい、めっちゃギリギリやな、あれ。あ、こいつがサンタクロースのアジトか。モミの木と靴下とプレゼントは、そうだよ、月でも定番の3点セットでした。ツリーの飾り付けもすんねへんわ、ガサツやな。ツリーに飾り付けしたことがほとんどないっていうね。あ、すごい、こうか、これはこう。わー、サンタのプレゼントやって、しょぼ、もっとドバッと出えへんの。なんか今回めっちゃ棒読みやな。何やろか、もうしゃあないな。今回めっちゃ棒読みないけど、いけどもいけども一面の銀世界。モンキー将軍の姿はどこにもありませんでした。どこにおるんや、モンキー。あ、雪男ヘッド来るぜ。ボーナスステージか、もしや。雪女やん。雪ちゃんやない、あれやん、おかんか。めっちゃ怖い、めっちゃ怖い。
ゆきちゃんのお母さん。山奥に住む全身に毛の生えた大猿とも人ともつかぬ謎の未確認生物は、これまで世界各地で目撃されました。ひどい言われようやな。ヒマラヤのイエティ、ほい、ロッキーのビッグフット、サスカッチ、中国の懐かしいなビッグフット、日本のヒバゴン、これらの正体は単にクマを見間違えただけなのか、あるいは地上最大の霊長類ギガントピテクスの生き残りなのか、論争がありました。しかしこうして発見され、実在が確認されたのです。決して炭鉱の仕事が嫌で逃げ出した言い訳だったり、エベレスト登頂のための資金稼ぎのネタだったわけではありません。人はなぜ山に登るのか、そこに雪男がいるからなのです。なんだそれは。あー、左に行きたいんだ。よし、ぴょん、これで終わりか。よし、最近ボーナスステージクリアできるね。ちょっと前までは全然できなかったのに。ちょっと待て、これなん転がってきよったよなさっき。よし、ほっ、なんやこれ、進め、やばい、モンキー将軍特製の、あ、左エスカレーター、行き先は奈落の底です。普通に進むやん。おおおお、あ、よし、冷静になれ。ここが難しいな、この滑るとこ。よし、いいぞ。あ、やばい、やばいやばいやばい、 OK、 よし、やばい。下手やな、ほんとパペッティはものすごく下手やからな。何このモンキー、あのモンキーたちやりたかったな、ピカリナで。おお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 、これは、あ、危ない危ない。よしよし、もうちょいや、ねえこいつ、ほら、だんだん難しくなってきたな。うわ、危ない、おいよ、ツリーヘッドか、おいよ、モンキーや、しつこいやつめ。え、今回モンキーがボスなんかな。雪山の河口に消えたモンキー将軍を追うと、そこは凍りついた洞窟でした。待っとれよモンキー、待っとれよ、すごいな。 OK、 ドン、落ちた、ふぅ、お、スピードアップだ。なんかおった、何あれ、後ろ雲やん。おー、空太郎選手、残念ながら風を捕まえられませんでした。あ、ここに行っとけばよかったんかな、この K っていう。何、風捕まえとったら何かあったんかな。なんかペンギンおるぞ、ペンギンヘッド入手した、行くぜ。なんか追いかけてきた、ジャンプや、おおお、最悪、うわ、また来た。あー、いけんかった。やばい、あー、やばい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 。ほら、また深々とささ、あ、まだ生きとる、まだ生きとる。あれ、まだ頭冷やしとき。なんだここは、すごく綺麗だな。あ、来た。あ、でも何もできないや。お、おお、また来るのか。おら、やばい、もう大丈夫、おし、いてつく雪山から一転、二人が落ちた先はシャラの河口でした。危ない、いや、危な、なるほどな、これ左に行けばいいんか。
お、ヘッドがあるじゃん。助けてあげないと。これ何これ。生きとるんかこれ。ペンギンか。シュー。危ない。優雅なひとときやな。これ上へ。おお。どうしたらいいんだ。なんか来た。え。これ下あるんか。行ってみるか。よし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 。オッケー。あの、なんもないね。あー。面白い今回の面。後ろや。溶岩の温度は1000度を超えることも珍しくはありません。木の人形など一瞬で蒸発するでしょう。やばいやばいやばい。急ぐんや。オッケー。BGM がいつもかっこいいな。ほい、突き上げるマグマの中をウタロウは飛び抜けていきました。いけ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 。よっしゃー。気持ちいいよこの滑るの。きたきた。うわー、やっぱりまだ生きとった。きた。おお、危ない。いいね。きたいたいたいた。来い来い来い。めっちゃおるぞ。よし、もうおらんか。なんかあるね。なに、ま、これ。まさかこれは単なる石やから触っても大丈夫よ。え、ああ、なんてことを。えヘッドや、先に来れ。 UFO ヘッドや。意味ないな。よし、行くぜ。ドン。もう逃がさへんで。もう逃がさへんで。キッキッキ、このモンキー様が考えもなく山へ逃げ込んだと思ったか。任せろ任せろ。どんだけ良い周到やで。火山には秘密基地がある。確かに。ロケットが隠されているものです。そうでなくてはマッドサイエンティスト大気圏を抜け引力を振り切り、クータローは宇宙へ飛び出しました。もうおしまいや、どうすることもできへん。やれやれ、何を遊んでるんや。あの魔女の落とした杖みたいなやつや、ね、いいよ、なんであんたここにおんの。大変や、魔女がさらわれたのにゃ。ムーンベアキングに助けてほしいのにゃ。魔女がさらわれた。そら助かったわ。ムーンストーン奪われる心配せんでもようなった。心置きなく女神藩を復活させてクータローを家に帰せるわ。魔女を助けないと困ったことになるのにゃ。関係あるかいな。そんなことよりもモンキーのムーンストーンや、早う戦闘逃げられて追いつかれへんようになるわ。いや、それが関係あるんだよピカリナ。さあ、どれでもいいから早く乗って。ペンギンヘッドないな。モンキーを追いかけるのにゃ。一番右のやつに乗りたいんやけど。 UFO がいい。宇宙といえば UFO やろ。そうよ。うん、これが良さそうや。行こうぜ。待たせたなモンキー。待てっすか。宇宙まで追いかけてきて。頑張り屋さんにモンキー様特製爆弾をプレゼント。おい、ああ。いいえ、火星人です。自ら当たっちゃったよ。ただいま、ペンペン、大変不適切な発言がありました。多くの地球人の皆様に慎んでお詫び申し上げます。なんか面白いな。そこは言葉の言い回しとかね。呼ばれる小惑星帯でした。しかしおかしいですね。火星と木星の間にあるはずなのですが。夢の世界、考えたらあかん。宇宙を感じたらええ。わー、危ない。
考えるな、感じろ。ええ加減に観念せ。観念するのはそっちだ。本当やん。もう地球が回ったと。宇宙には上も下もありませんが、重力のところが下なのです。さらに、これは見やりにくいな。前も後ろも昨日も明日もないのです。よしよしよし、イカやん。おイカもおったで。 いえ、オーケー、イカじゃありません。金星人です。そうなの、すげえな。ワープ空間に突入します。急に SF っぽくなってきたな。確かに。クータローとピカリナがワープアウトした先は宇宙船の墓場でした。知的文明の英知と科学の結晶が過酷な大宇宙の運命と悠久の時の めっちゃ出してくれるじゃん。口が出ていました。もうないか。よし行くか。ほい、今回も今までの総集編みたいになってるな。また物細工な火星人に金星人かいな。行くぜ。ゴミとして捨てられたの。彼らはかわいそうな宇宙の漂流者なのですよ。先輩、一緒にして悪かったわ。機械類はリサイクルできるもんな。生ゴミと違うて。光が結構ひどいよね。おい、あいた。大丈夫か。お客さん、やっちゃったよ。いや混乱した。混乱されているお客様、危ない危ない危ない。舞台の上下に合わせて体を入れ替えてご覧ください。できるか。危ねえ。おお、オーケーオーケー、上下入れ替わりやで。オーケーオーケー、楽やないな。冷静になれガチイモ。いいぞ。アステロイドベルトがお前たちの墓場となるのだ。えけけけけ、危ない。受けてるだけのくせに偉そうなこといいな。ほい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 、なんかないかここらへん。今度こそモンキーに追いつくで。行くぞ。ほい、もう慣れてきたぞ。オウムみたいな風の谷のナウシカの、すごい。アルマゲドン思い出す。何これ。おお、この家は UFO みたいや。これだな。これを使うんじゃないか。違う違う違う、これをないか。お、これやりまくったら UFO になるんじゃない。え、ならんか。あと5回だけやろう。5 4 3 2 1。何もなかった。よし行こう。あ、ここで使うんか。ん、よっしゃ追いついたで、モンキー。勝負や。勝負や。おお、サイボーメ、痛い目に合わせてやる。そうか、あぶね。オーケー、任せろ。おい、終われる予感。次の運勢はサソリ座さん。ちょっと攻撃的な気分。サソリの挟むもな。言い方ちょっといいな。好きやな。おおおお、了解。なるほどな、一気に来るんかと思ったわ今。下ジャンプ、下 OK、 楽勝楽勝。
タージャンプジャンプ。オッケー。クータロー。あんたも。任せろ。同じところをぐるぐる回りそう。やばい。めっちゃ気よるやん。おい。乙女座のあなた。爆弾には気をつけて。めっちゃ早いでも。連打は。獅子座のあなたはラッキーチャンス。彼にアタックしてみましょう。もう音がやばいやろこれ。うおお。なんか来たぞ。モンキーヘッドや。かわいい。おおお。これかわいい。ほら。ジャンプジャンプジャンプ。よし。ジャンプか。ジャンプジャンプ。クータロー。いつもの座のあなた。トーマス君大丈夫。きっと先に進めるわ。よし。魚座さんは曲がりくねった道ね。言い方いいね。現実に障害を切り開いて進んでね。ほい。伊手座のあなた。彼のハートに。伊手座のあなた。さあ勇気を出して。さあ勇気を出して。ほい。モンキー。まだ星占いの続きが。おうし座さんともうええわ。言い方うざいわ。でも好きやけど。わお。最後のムーンストーンやくんだろ。やったね。バナナやん。なんだその格好に言葉遣い。レディの話し方ではないぞ。嘆かわしい。一体何があったのだね。ムンベアキングにやられても。月のことは放っておけと言ったはずだ。分かってる。ちょっと今止まってしまった。ごめんね。いつも優しくしてもろてたし。自業自得だ。私は何度も月の闇について忠告した。しかし月の女神は光と闇のバランスというつまらぬことを気にして聞き入れなかった。そやからうちとクータローで必死にモンストを集めたんよ。これは宇宙の問題だ。子供の出る幕ではない。そやけど。よかろう。ならばこの私が直々に解決しよう。ムーンベアキングを倒し、女神とお前を元に戻す。そんなら安心や。いやっほー。うわっ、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 月はもうダメだ。ダメなのはお父さんやで。しゃあない、クータロー行こうか。こうしてムーンストーンを集めたクータローとピカリナは光輝く太陽から再び暗黒の支配する月へ戻ることになったのです。いやーすごい。思わず拍手しちゃうね、このゲームは。猿も宇宙船から落ちる。クータローはカリバスと共に恐ろしい怪物を倒し、閉じ込められていた全ての子供たちの魂を救い出しました。クータローに助け出された魂が地球へ帰っていきます。おっしゃー。あの上に映っとるなんか飛び寄るやつが気になるな。ぴょんぴょん飛び寄ったぞ今。最後のムーンストーンということで、第7章黒と白の月終わりました。あと2幕だよ。第2幕第3幕で、いやもうパペッティはもう終盤ですけども、ご期待くださいということで、ガチョツです。ガチョツ。